はい、りさちゃん、はい、質問コーナー第2弾、はい、いきます。じゃあ行こうかな。うん、そのぐっさんさん、練習場で一番練習するパント教えてください。理由もお願いします。私はね、うん、ピッチング7番、うん、1番だってじゃん。ピッチングピッチングですおーい、強めだぞ、強め。理由は、うん、なんだろうな、ミスしたくない距離であるからですね。あ、グリーンを捉えたいから。そう、もうミスしたくない、ピッチング以下は。でも一番なんだろう、こう、簡単というか、うん、アイアンの中でも難しくないし、うん、でもウェッジを打つのはちょっとフルスイングするのは違うのね。うんうん、わかる。フルスイングの一番簡単な番手。わ、うん、かる。私8番。その感覚8番。あ、8番ね、うん。なるほどね、うん。一番練習するのが8番。はいはいはい、8番ね。一番こう自分の調子をつかみやすいクラブだと思うんだよね、うんうん。一番練習するクラブって。そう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 。で、そっから難しいクラブを振っていくかな。うん、あ、7番でちょっと立った感じで。うん、走って打つ練習してみたいな。でピッチング戻っていいねみたいな。うん、戻るんだ。戻る。分かる分かる。私は56度、52度ピッチング、うんうん、8番アイアン、6番アイアン、5番ウッドドライバーの順番で練習するんだけど、まあまあ打つんだね。うん、8番アイアンが一番多い。そうなんだ。結構打つね、うん、いろいろと、うん、まあ2時間半とか3時間ぐらいの時間の中でやる練習ですね。なるほど、はい、じゃあ次行きましょう。はい、リサさんに質問です。はい、あさあささんから結構なんか2個くっつける名前が多いのかな、うん、あさあささんね、リサリサみたいな。あさあささん、左肘の抜けがどうしても治りません。こうカット打ちみたいな、うん、素振りだと綺麗に振れるんですが、うん、もうロックと特にドライバー、うんうん、フェアウェイウッド、うん、フォローで両肘左肘じゃないのね、両肘曲がっちゃうんだって。こういうこと。あ、両肘が曲がっており、左肘が抜けちゃう、まあ、両肘曲がっちゃうのかな、うん、女性です。あ、何かおすすめの練習法、うんうん、何かありますか。意識したらいいこととか。そうだね、左脇に、うん、ドライバーのヘッドカバーでもいいし、うん、タオルでもいい、ちっちゃいハンドタオルでもいいので、うん、左脇に挟んで打つ練習。なるほどね。その時に、うん、インパクトの時に落とさないように打つ。あ、打つ瞬間にパコってならないように。そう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 。打った後はいいわけ。打ってフィニッシュに行く時に落ちるのはいいんですけど、いい、打つ瞬間にハンカチが落ちるってことは脇が開いてるってことなんで、ね、なるほど。じゃあまあ練習場に行ったらドライバーのヘッドカバーとかポコッと折って左脇に挟んで打つ瞬間落とさないように振る、うん、まあ女性なので、まあ、ピッチング、うん、まあ行っても7番ヤンぐらいまでだったら、うん、いいと思います。なるほどね、はい、まあ、強制的にやるのがいいよね、うん、やっぱね、まあ、ドリルですね、うんうんうん、1日、まあ、20球ぐらいパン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 やって、その後普通に打って打つみたいな感じがいいと思います、うんうん、なるほど、ぜひやってみてください。はい、すごいね、またね、名前が掛け人みたいな感じですけど、みほみほさんから、はい、すごい長いんです、いきますよ。女性ですね、まあ、周りに女性がいませんと、ゴルフ女子がいないですって、うん、なのでリンゴルフの情報しかないんですが、まあ、リンゴルフは貴重な存在になっておりますと、うん、ありがとうございます。そしてですね、まあ、1年半、うん、フォローフォローしてますと、うん、レディースティから80代コンスタントに出せるようになりました。うまいよね、1年半で80代コンスタントすごい。しかし周りからレギュラーティーで回れと、ずるいと言われるようになって、まあレギュラーティーで回ってるみたいなんですが、その毎回レギュラーで回るのってまあ躊躇しちゃうよねと、どうですかと、うん、そうね、まずね、純ちゃん寄りの質問だね。あ、そうだね、うん、まあ、リサちゃんは普通にレギュラーティーでも、うん、レギュラーとかバックとかでもあっちゃうので、普通だよね。純ちゃん寄りの質問かな。そうだね、確かに。私も最、まあ、レギュラーティーで打ち始めたきっかけっていうのが、うん、まだレディースでも100切りしてない時にね、
本当に多分コース10回も行ってないぐらいの時に、うん、まあ、会社のおじいちゃん、うん、先輩というか、うん、まあ、先輩というか、まあ、おじいちゃんに、うん、あのレディスティずるいって言われたわけ。同じだね。まあ、そう、理由としては、まあ、その時はその人がミスしてレディスティよりも飛んでなかったのよ、うんうん、ドライバーがもうトップしちゃってトトトトみたいな、うんうん、でレディスティで私がその人よりも前で、いや飛んでるとかじゃなくてスタートがね、普通にそうだよね、うん、でずるいとか言われて、うん、ずっと文句言われるわけ毎回毎回、うん、でもどん尺も切ってないし、うん、ミスもめっちゃするのに、うん、そうやって言われたのがきっかけで、うん、まあ、私は絶対同じティーから負けない、はいはい、うん、っていう気持ちでレギュラーティーから、うん、もうやろう始めましたね。あ、うん、なるほどね、うん、じゃあきっかけはそういうなんかやっぱずるいとか言われて、あ、そうそう、ずるいって言われたら別にずるでもないし、うん、一生懸命回るのがその時の、うんうんうん、私のゴルフだったのに、うん、絶対文句言わせないと思って、うん、っていった結果が今、あ、まあ、レギュラーティーから、まあ、普通に80代とかね、うん、出るようになったのかなと思うのと、うん、まあ、なんだろう、あんまり周りにから言われること気にしなくてもいいし、うん、まあ、いいと思う。勝ち負けじゃないからなんか楽しく回る、自分が何をしたいか、ゴルフで、うん、っていう目標にしたら、うん、なんか気にならないんじゃないかなと思いますね。あとリサちゃんに質問、うん、ボールの行方、ボールの行方を見たガール、もうかけてきたのねはいはい、みほみほさんはボールの行方を見たガール、なるほど、はいはい、カタカナはガール、ガールはカタカナね顔向かない、上げないってすごく気にして、でもなかなか治らない、うん、ヘッドアップを直す方法、うん、まあ、結構ね、なりやすいよね、ヘッドアップってね、うん、それってどうやって直すのか、うん、意識するしかない、とにかく、あ、とにかく下みたいな、うん、それかも例えば誰かに、ね、目の前にそうそう立ってもらって、ここに置いてもらって、クラブをこう置いてもらう、なるほどね、しかないかな。ヘッドアップ、まあ、ヘッドアップの原因っていうのは何なの、あるの原因とか、うん、やっぱこう上げようとしちゃったりとかすると、うんうんうん、こうボールを上げようとするとこう体がこう浮くので、その反動で体って一緒だからこのまま上がっちゃうっていうのはある。だからその上げようとしないね、まず意識的に、まあ、なりやすいのが打ち上げのホールだったりとかは、うんうんうん、なりやすいよね。ああ、それはあるね、うん、まあ練習場ではできてもコースでできないっていうのは多分相当だと思う。打ち上げのホール、ロケーションの話、うんうんうん、ロケーションに負けて、うんうん、球を追っかけやすくなってヘッドアップしちゃう、うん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 、まあ、でもね、80代で回ってるってことは多分、まあ、そんなにミスはない、うん、そうでもない方だよね、うん、でもそれでもしちゃうってことはね、うんうん、どっちで、まあ、ロケーションの問題なのかな、ロケーションかな、うん、多分現場でのってことだと、なるほど ね、 そうね、練習場ではそこまでひどくないと思いますけど、うん、そうですね。じゃあもう打ち下ろしだって思って打つとか、うん、まあそうだね、打ち下ろし気持ち、うん、気持ちの問題、上げようとしないとか、うん、そうそうそう、だどこにこう自分が意識を置くか、うん、なるほどね、だと思います。なかなかまあちょっと高度なアドバイスになっちゃう、うん、なりましたね。じゃあ最後、はい、ハリーポッチャリさん、ハリーポッチャリ、はい、もうなんかダジャレみたいな人が多いのかな、ね、ハリーポッチャリさん、はい、ゴルフの前日でもお酒飲みますか。あ、飲みます、飲むよね、はい、じゅんちゃんは飲みます、飲みますね、はい、だいぶこう頭痛い感じの時もありますけど、うんうん、リサちゃんって飲むの、飲まないかな、あ、飲まない、飲まないです、基本的に飲まなくて、うん、なんか飲む場面があったとして、例えば何か飲み会が入っちゃったとか、うんうん、誕生日会とか、うん、飲んでも控えます。あ、控えめで行く、うん、朝起きれないから。あー、なるほど、ね、そっちの心配、あ、まあ、それはね、あるよね、うん、私ももうちょっと本当に全然あるから、申し訳ないし、あの自慢げに言うわけじゃないんですけど、もうめっちゃ飲みすぎちゃって全然起きないから、本当に、ね、3時とかまで飲んだことあって、でまあまあ飲むじゃんまあまあ飲む、本当に起きれなかったこととかある。本当にすいませんでした、その時はもうご迷惑をめちゃかけましたって感じですねなのでまあそういうの、なんだろうね、
飲むの、飲む方なのかな、ハリー・ポッチャリさんは、うんうん、まあ、ね、それでも頑張って起きるみたいな、飲みながら、いや明日ゴルフなんだよねっていうのもなんか楽しみの一つみたいな感じがするんですけど、うんうんうん、よく言ってない？言ってるって、ね、そう言いながら頑張って起きるみたいな、うん、で昨日飲みすぎたんだよねとか言いながらゴルフする、まあね、まあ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 そうね、うん、大体の人がそうじゃないかな。そうだよね、うん、大体ですよね、うん、まあそれを言いながらゴルフと戦うのが、うん、楽しいでしょ。楽しいでしょうね。まあ私もそれの一人です。ということで質問タイム、質問コーナー、質問コーナー第2弾終わりです。はい、皆さんご視聴いただきありがとうございます。ありがとうございます。コメント、高評価、チャンネル登録3セットお願いします。皆さんじゃあなんかこの流れで二日酔い対策何してるか何かあればね、何かあればね、はい、まあ、それ以外のコメントもでも全然いいんですけど、うん、お待ちしてます。バイバーイ。